こんにちは。今日は久しぶりに動画を上げたいと思います。このようなワイルドストロベリーですね、を私は3つほど持ってます。で、このようにこの上はこれはいちごになるんですけど、いちごをこういちごもそうなんです。芽かきをします。芽かきをしたらこうやって集まるんですけど、これを水とか洗って、こういったこれは洗ってないんですけど、こういった瓶とかにお水も入れてすると、ワイルドストロベリーをとか、こういったあれはハーブなので、こういったハーブの再生利用にも役立ちます。ぜひ一度試してください。